どうも皆さんこんにちは、ケンです。今回紹介するのはネイチャーハイクの新型のコットです。このコット、今までのコットと何が違うのかというと、ズバリ高さを変えることができるということです。こういったワンポールテントとかティピーテントにはこういった背の高いコットを使用していたと思います。一方、こういった普通のテントにはこういった背の低いコットを使用していたと思います。こんな感じで今までは使用するテントによってコットを使い分けてたと思うんですけれども、この新しい新型コットはですね、足を付け替えることによって背を高くしたり低くしたりもすることができるんで、1個あればあらゆるテントに適用することができるんで、めちゃくちゃおすすめなコットです。ちなみに今回この動画を作るにあたってネイチャーハイクに連絡してクーポンコードくれよって言ったら、なんともらうことができました。クーポンコードを入力すると 15% オフになるみたいなんで、概要欄の方にクーポンコードと購入先貼っているんで、気になる方は早めにチェックしてみてください。前回ネイチャーハイクのコットを紹介したところ1日と経たずに売り切れてしまったので、本当に早めにチェックすることをお勧めします。ということで早速このコットを詳しく見ていきましょう。まずはじめに、この新型コットと旧型コットの違いは2点だけです。カーキが新型、青が旧型のコットです。1点目は接続のためのレバーの機構が変わっているということです。旧型よりもシンプルな構造になっています。2点目は足を取り付け取り外しができるということです。これにより大きなテントにも小さなテントにも対応できます。コットそのものの生地やポールなどは全く一緒で、違うのはこの2点だけだと思います。新型も旧型も収納時の大きさはほぼ一緒ですが、旧型では 3.1kg だった重さが新型では 2.6kg とかなり軽くなっています。早速袋から出して詳しく見ていきましょう。付属品はベッド本体、メインのポールが2本、足が3本、足の足が12本とごく普通のセットです。組み立ては説明書を見らずにできるほど簡単です。1、3本の足を組み立てます。この時ベッドを高くしたいのであれば棒の足を取り付けます。2、ベッド本体のサイドにポールを差し込みます。3、足をポールにはめ込む作業をします。片側に片側をはめ込んだ後、足を下に押しながらポールを差し込み、差し込んだ後にロックをすれば完成です。3本の足を取り付ければ使用可能です。左が旧型、右側が新型ですが、大きさや生地などは全て一緒で、足の機構が違うだけなのが分かると思います。音を聞くと分かると思いますが、旧型も新型もかなりピンと張られているのが分かると思います。特に何の不自由もなく使用できているのが分かると思います。タープの下やワンポールテントなどでは背が高い状態で使用し、足を外して背を低くしてあげれば画面左にあるような小さいテントでも使用できます。足を外す作業は力も必要なく、スポスポと簡単に取り外しが可能です。もし小さいテントに背の高いコットを入れた場合、入る時も入りづらく、出る時も滑ってこんな感じで出なければなりません。しかし背が低いコットであればこのようにダイブで入ることもできますし、このように普通に出入り可能です。このネイチャーハイクのコットは足が3本しかありません。左の DOD のコットは足が4本あります。足が3本の場合、頭や足を置く部分に座るとこのように斜めになってしまいます。一方、足が4本の場合、支える部分が多いのでここに座っても斜めになることはありません。これがネイチャーハイクのコットの唯一の弱点かなと思います。しかし普通に考えてここに座ろうとすることはないと思うので、あまり気にならない弱点だと思います。ちなみに背の低い DOD のコットと今回の新型コットの12本の足を抜いた状態を比べると、収納時の大きさはネイチャーハイクの方がほんの少しだけ大きいですが、なんと重さは DOD の方が 2372g、 12本の足を取り除いたネイチャーハイクの方は 2100g と DOD のコットより軽くなりました。ちなみに足を入れると 2586g となりました。ポールもネイチャーハイクの方が DOD よりも太く耐久性も高そうです。はい、ということで皆さん、いかがだったでしょうか。ネイチャーハイクの、新型コットの紹介でした。ですね、まあ、僕が今座っているのが、旧型で、こっちが新型なんですけれども、まあ、普通に考えて、まあ、足の、ね、取り付け、これだけで、高さを変えることができるということで、まあ、なんか普通にありそうでなかったんですけど、まあ、なかなかいい機能ですよね。まあ、これだけで、全てのテントに、適合することができるんで、まあ、これ1個買えば、まあ、僕は比較のために僕は DOD の、低いやつを持ってたと思うんですけども、
まあ、これがあるのであればあれ買わなくていいじゃんってなりますよね。でこれも買わなくていいじゃんってなりますよね。だってこれ一つで全部賄えるのだから、値段自体は旧型とほぼ一緒ぐらいかな。で僕の、貼ってるクーポンコード 15% オフを使えば1万2000円ぐらいになるんかな結局、ぐらいになるんで、まあ、普通にコットはこれ一択じゃないかなと思います。ワンポールテントとかでコットを使う場合は低いコットだと、まあ、虫とかが、上がってきたりしますし、女性の方長い髪の方とかは、髪が地面に当たったりもするんで、まあ、あんまりよろしくないので、まあ、こういった高いコットで、普通の低いテントの場合は、まあ、必然的に高いコットが入らないんで、まあ、低いコットっていう感じで、まあ、その状況によってね2つ買わなきゃいけないところをこのコットだったら、1つで良くなるっていうことなんで、普通に考えてひいきなしで、いいコットなんじゃないかなと思います。けどなぜこれは足が取り外せないんだって僕は思ってました、ね。まあ、この旧型もロースタイルで使うことができるんですけど、これはこうやって足をね取り外すことができるんで、ロースタイルで使うのであればもう家でこの足を、取り外して持っていけば、コンパクトになるし、重さも、削減できるんで、そんな感じで使う日とか、使うテントによって、足をね持っていったり持っていかなかったりすることで、コンパクトにもなってたりするんでいいですよね。うん、なんかあんまりこう欠点がない、コットだと思います。ってことで今回紹介したこのネイチャーハイクの新型コットの購入先は概要欄に貼っています。でクーポンコード、15% オフのクーポンコードも概要欄に貼っておくんで、気になる方はぜひチェックしてみてください。ってことで今回の動画はこれで終わります。ではまた。